はい、皆さんこんにちは、吉田です。今日はですね、私も本を出させてもらったということで、著者仲間のですね、中尾さんという方に、来ていただきました。中尾さん、今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。すいません、突然。本当に、もう本当に光栄です。いや、素晴らしい機会をいただいて。いやいやいや、なんか、本とっても光栄です。まあ、本を出るっていうことでちょっと応援してもらったりなんかもして。いや、もう魅力で。いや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 、もう本当に、はい、助かりました。ありがとうございます。で、まあ今回中尾さんにお話聞きたいなと思ったのが、はい、実は僕英語をですね、勉強したいなっていうふうに思ってて、はい、で、結構英語をで、はい、実はこのビジネスやってるとすごい英語使うんじゃないかっていうふうに思われるんですけど、使う脳みそが違うんですよね。どっちかっていうと、まあ、そのビジネス的な脳みそを使うことが多いので、まあ、英語って言っても、はい、まあ、結構その定型文であるとか、そういうものが多いんですよ、はい、だからなかなかその本質的なその英語力っていうのが実は伸びなくって、遠ざかっていくばっかりなんですね、はい、で、中尾さんはなんかもう2冊も本を出してらっしゃるということで、はい、せっかくなんで、はい、まあこういう本を出してらっしゃる、著者さんということで、はい、いいお話が聞けるんじゃないかななんて思って。ありがとうございます、本当に、はいはい、で、じゃあ、まあ、僕のスペックを言うとですね、中学2年生の時に、はい、英検4級を取って、で、それ以降は、社会人になってからもそんなに英語使うっていう、感じもなかったんですよね。ただ、はい、実際、その英語のサイトを読むとか、そういうことはもう全然、もう遅くってしょうがないんですけど、でもなんとなくやっぱり、アラビア語とかね、フィリピンだったらタガログ語とか、ああいう言葉よりはやっぱり、中学校の英語ちょっとやってたっていうこともあるので、少しはマシかなと、多分こういう人がもうほとんど大半だと思うんですけど、そういう人がその英語勉強するっていう時に、まず何をやるべきなんですかね。まず本当に何をやるのかというと、おそらく今からなんか受験をするわけじゃないですし、うん、あるいはそうなんですよ、受験しないですよね、今から受験するわけではないので、なのでとにかく聞くことができれば、コミュニケーションできるじゃないですか。おそらくコミュニケーションが皆さんしたいがために英語を学習したいのではないかと、推測してるんですけど、おっしゃる通りですね。うん、こう吉田さんとかだと、こうお仕事仲間の外国人の方とか、そうなんですよ。お客さんと会ってみたいっていうのもずっとあって、はい、で、会うことは実はできるようになったんですよね。すごい素敵ですよね。楽しいですよね。すっげえ楽しいんですよ。会ったらやっぱり、お前がかみたいな感じになるから。そういう意味ではもうきっかけの入り口も全部もう整ってるんですよね。で、今ってほらオンラインのね、世界じゃないですか。だから物を売るんでもそうだし、 Facebook なんかでもそうだし、中尾さんだって僕これ何回目ですっけね、まだ 2,3 回とかそんな感じですよね。なんですけど、普通にこうやって、こんにちはみたいな、で、今日嬉しいですみたいな、そういう感じで会えるじゃないですか。だから世界の人と もう同じような感じになるんですよね。で、今までのその付き合いとかそういうのもあるから、物を売ったとか買ったとかっていうのもあるから、すぐに仲良くなれるんですよ。だから特に僕なんかの場合だと物があるから、これどうとかっていう話だけでもちょっと盛り上がったりできるんですよね。だけど、その後、ここから出てくるものがこうね、もどかしいっていうか、単語でこうやってしながらなんかやるみたいなことが多いので、そういうのがちょっと
あのなんていうんですかね、もっとこう、なんていうんですかね、あの外資系に勤める金融マンみたいな、へえ、ほらみたいな喋りができたらいいなって思う。まず吉田さんのようにちゃんと何かを達成なさった方ならば、はい、英語もとりあえずこう腹を据えて、うん、3ヶ月とか6ヶ月やるぞって決められてやれば絶対どなたでもできるんですよね。まず確実に。そうなんですか。ええ、絶対に。で、その後まずやるツールとしてちょっと確認させていただきたいんですが、うん、なんか先ほどのお話聞いてると、うん、なんかご自分 の売られた商品とかに関して、うん、お客様とコミュニケーションできるっていうことは、うん、聞くことはできるっていうことですか。ね、全然僕喋れてないっていう、うん、そのなんていうんですかね、劣等感ばっかり持ってたんですけど、うん、でも周りの人から見ると会話になってんじゃんということは言われるんですよ。それなぜかというと、やっぱり物があるっていうか、その共通の話題があるっていうのが大きいんじゃないかなって思うんですよね。そこまではまだ、要するに単語だけでもなんとなくはいけてる気はします。素敵ですね。はい、でも自力ないんで、やっぱりあとはもうジェスチャーでこんなして喋るんで、You are funny とかって言われて、それもいい、OK です。なんかね、ひょうきんなやつだねみたいな。だからすごい喋ると疲れるんですよ。わかります、私も疲れます、喋る。あ、ですよね、やっぱり日頃ね、使ってない筋肉使うっていうか、そういう感じがありますよね。でもね、まず、皆さんなんか英会話学校にとりあえず行けばいいかなと思って行かれるんですけど、聞くことができなければこちらから聞くことができなければいくらこちらから話してもコミュニケーションできないので、うん、まず第一段階として聞くことができるのかなっていうことなんです、はい、でそれをクリアした後に、うん、今度はその自分でアウトプットすることができるかなっていう段階があるので、もし聞くことができないって聞くことが怪しいっていうのは、うん、まず聞くことを、うん、とこうやるっていうことが大切なんですけど、入り口としてはやっぱり聞くってことなんですね。聞く、ただとよくなんかニョロニョロラーニングみたいな、聞くだけで OK ってことがありますよね。あれいけるんじゃないかなと思って言ってますよね。いや吉田さん的には大丈夫か。違うんですよ、僕も高い教材買いまして、まあ、あれとか、なんか八百屋のおじさんがなんかこうペラペラになってたみたいな、ああいうのをちょっと YouTube で見まして、これいいんじゃないかなと思ってタイマーはたいて買っては見たものの、まあ屋内入りみたいな。わかります、すごく。そう、なんかやっぱそういうことで、やっぱりそのやっぱり受験とか追い込まれてるわけでもないので、なんかこうやりたいなっていうふわっとしたね、なんていうんですかね、贅沢な話なんですけど、じゃあやるなよってことなんですけど、そういうので続かないっていうのがすごく多くって、はい、やっぱり聞き流すって言っても聞き流せない、その自分のなんていうんですかね、あれがありますよね。すごく手前味噌なんですけど、私もこの本ってトイックの本っていうふうにこう銘打ってますが、うん、私もその聞くだけでいけるのかなっていうのもずっと自分でも疑問に思っていて、もしかしたら聞ければいけるかもしれないと思っていたけどダメだったっていうことをこの本一冊に凝縮してるんですね。なるほど、逆に。そうです。で、私も自分でまず聞くだけでいけるのかなって思って自分でも聞いてみた経験もあります、うん、で、あとは、うん、決定的だったのが、うん、聞くって言っても時間がない人の方が多いですよね。ただ皆さん時間がないだけで、ね、聞くだけでダメなんだと思ってたんですが、うん、私の母がすごく韓流が好きで、うん、でそれでもう退職してから、うん、もう1日8時間は韓流をずっと聞いてるんですよ、見てるんですよ。であれってドラマ仕立てだし、でかつ日本語の字幕はついてるし、でそれで彼女自身もすごく韓国に興味があるんですね、うん、大好きだし、うん、でそれだけ情熱を持って見て聞いてくれたら、じゃあ聞き流して、うん、でもまあ聞き流すって言っても集中して見てるから、うん、で聞いていたらいつか韓国語ができるようになるはずじゃないですか、うん、論理的に、うん、そうですよね、でも
全然できないんですよ、うん、一緒に旅行行ったら私がポケット韓国を持ってて、うん、でその私の方ができるんですよ、うん、でこれはもう絶対嘘だと思って、うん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 、でそこからの自分の生徒さんとかもすごく積極的に違う方法を取り入れていったら、うんうんうん、もう確実にトイックの点数にすると、うん、もう3ヶ月で200点アップとか、うん、そういう人が出てくるんですね。やっぱりあれですね、うん、勉強だからそのただ見てればいいとか、はい、聞いてればいいとかっていうことじゃなくて、はい、それもその受験勉強みたいなのと同じで、はい、なんて言うんですかね、まあ、このビジネスなんかもそうなんですけど、はい、ある程度、まあ、型っていうかね、そうです、そういうのがいるのかなっていう気はしますね、だから、ね、ただ聞き流しているとかだけじゃなくてね、そうです、うん、だから皆さんあの時間はかけてるけどでもできないっていう方は、うん、ただやり方が間違ってるだけなんですね、うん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 、ですごく具体的なあのやり方を申し上げると、うん、もうこういうことを皆さん聞いたことがあると思うんですけれども、発音できる音は聞き取れるって言いますよね。発音できる音、ね、発音できる音は聞き取れるっていうのが、はい、もう一応あのリスニング界の鉄則なんですね。なんかそのアマゾン輸入の輸出の鉄則。また輸入って言われた。いやいや、最近だってね、ようやくあの輸出っていう言葉も認知され始めたっていう、そういう感じなんであれですけど、はい、輸出の鉄則みたいに、うんうんうん、もうあの発音できる音は聞き取れるっていうのが鉄則なんです、ね、ですが例えばすごい簡単にありがとうっていう発音でさえも私たちって怪しい時が、うん、ありがとうがですか、アロリーガント、英語での Thank you ってことですか。あ、すごい発音いいですね。僕ね、発音だけは、ね、いいんですよ。じゃあもう、いや実は、あの今ここで言うとですね、実はあのもともと CA でいらっしゃったんですよね、はいはい、さすが、だからあのいや うちの母もですね、あの CA だったんですよ。そうなの。そうそうそう。どちらもですか。あの JAL。 すごい。そうそう、でなんかなんか難関ですね。しかもそうそう、その年代の当時のなんか番号があってどうのこうのとかで、何期ですか。何期まで分かんないけど、でも結構早い方でしたね。めちゃめちゃすごいじゃないですか。その当時の方って本当にもう頭脳面積、容姿端麗じゃなければ、そうそうそう、そんなこんなんが生まれたんですけど、ね、いやー、分かります。分かりますか。分かります。いや、それでかっこいいから大丈夫。いやいや、そのバシそう、バシ、いやいや、やっぱしね。で、うちのその母もまあ、もともとだから英語に携わる、ね、環境が全くなくって、ラジオ英会話で勉強したっていう感じだったんですよね。 NHK のですね。そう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 、いいとかって言って、僕はあれ聞くとおじさんのすごいあのバリトンボイスでなんか眠たくなってきちゃう。で、まあ、その母親がそういうんだったんで、小学校3年生ぐらいの時から、その英会話、英語なんかね、教室みたいなのに通わされて、そこで、発音のね、その練習だけはさせられたんですよ。だからスピーチコンテストみたいなのに出させてもらって、で、発音だけはめちゃくちゃいいねってみんなに言われてたので、でも全部暗記してやるやつなんですけどね。で、発音だけ良かったんですけど、生実家なんか発音だけ良かったもんで、今でも海外に行くと最初の Hello はうまく言えて、で、その後あの会話続かないから、なんかバーッと早口言うと何も分かんないっていう。だから逆にまたあのハローとかって言い直して、で、なんか自分でレベル下げてるみたいな、そんな感じになっちゃうんですよ。いや、分かりました。今どうして、さっきね、あの英語ができませんとか謙虚におっしゃってたけど、でもお話を聞くと、こうあのお客さんと会って、でそれで商品のことをっておっしゃってたんで、そこまで話が続くのならきっと聞けるんじゃないかなと思ったんですね。いや、でも例えばその英語僕ももうちょっと上達したいなと思って、よく飛行機とかの中で映画見るときに字幕消したりとかして、なんとかなれようと思ってこう見て聞いてみるんですけど、はい、もうそうすると全然ストーリーも何も分かんないんで、見てて面白くないから、だからもっとね、まあ、こう見たり聞けたりできるといいなっていう、そういう感じなんですよね。でも発音が、発音できる音は本当に聞き取れるので、うん、なのでその発音するっていうことがとにかくとても大切なんですね。あ、でっていうことは喋るってことですか。そうです、
喋るっていうことです。ただその闇雲に喋ってもダメなんですか？そういうわけではないです。あの闇雲って、面白い面白いいや僕ね、いや僕また僕の話していいですか？僕ね、それでまあ、 あの本読むのもあれですけど、あのうちのそのスタッフの、 あの人たちが、あの本当自発的に英会話、英会話のそのなんていうかスカイプレッスン、みたいなのを始めて、で今日もなんかみんなやってるみたいなんですけど、僕だけなんかちょっといろいろ言ってたりとかして、全然できなくって、でもみんながやってるからじゃあ僕もやろうって言って、で始めたんですよ。で最初その自己紹介とかするから、その時にいつもその自己紹介っていうテーマがあるので、あのスキューバダイビングやりたいっていうのをいつも言ってるんですよね。でもそれもなんかこう、あのただね、こうずっと、あの同じことを、あの学習もせず単語でスキューバダイビング、あの楽しい、あの海いっぱいみたいな、そういう感じでしかできないから、まあ、ずっとなんかそのままはいはいはいみたいな感じで終わるっていう、そういうのばっかりなんですよね。これで上達してんのかなと思うし、あと最近あのアプリとかで、あのありますよね、結構僕あいいなと思って、でリアル英会話とか、なんかそういうアプリがあって、でサクサク進むからそれでやろうと思うんですけど、でもなかなか街中で一人でなんかあのはいとかって喋ってるのおかしいじゃないですか。で意外とだからあの家の中とかでもどこでもいいんですけど、声を出す機会ってないなと思ったんですよね。だから声を出し、だからあの一人で 家にいる時とかぐらいじゃないですか。それでも、まあね、ちょっと都会だと、あの隣の人に聞こえてなんか何言ってんだろうとか思われたら嫌だなとか、そういう感じなんですよね。そういうのってどうするんですか？すごくその私のまず生徒さんの話で申し上げると、皆さんやっぱりこう英会話力を伸ばしたりとか、まあ、スピーキング力、例えば CA の外資系の面接で、CA の外資系の面接か、すごいな。外資系の面接で何か聞かれてもそれに対して言ってることが分かってこっちも答えたいっていうのが究極の目標だったりするんですね。でそのために例えば英会話学校に行って、でそれが実現するかっていうと、実際全くそうじゃないんですよ。で英会話学校は TOEIC 800点超えた方は行くととてもそこから伸びるんですけど、800未満ぐらいの方が、まあ、730未満ぐらいの方が英会話学校に行かれても、ただなんか自分のなんかこう今ある英語力で、ただなんかのこう使い回ししてるだけで、自分の英語力自体まず伸びないし、でもう同じとこぐるぐる回ってるだけなんですね。だから実はすごい手っ取り早いのは、数値化されると手っ取り早いので、数値化ですか、だからTOEICはとってもいいツールなんですね。やっぱり点数が伸びると、もっと頑張りたいっていう気持ちになるってことですか。特にその男性とかさ、やるぞって宣言とかして、でそれで皆さんに見られてるところとかでやると、自分で、吉田さんなんかビジネス特にやってらっしゃるので、ビジネスでこれだけできる俺がTOEICでできないわけがないと思って、僕ね、そういうんじゃないんですよ。僕なんでかっていうと、僕あの高校も落第生だし、大学も一浪して入ったぐらいなんで、こういうこと言っちゃうとちょっと本題からそれちゃうのかな。結構ね、点数を見せられるとなんていうかね、何かっていうと、もういいかなっていう、もういいかなっていうか、復習するのが怖い人なんですよね。点数がね、出てくるからそういうのっていうとあれですけど、まあでもだからっつって、やっぱり僕たちはずっと売り上げを追いかけてますからね。売り上げっていうのは成績表みたいなもんなんで、やっぱりそういう指標が、まあいい悪いは別としてあるから頑張れるっていうところあるんでしょうね。だからそのTOEICの点数とかでも、趣味で点数を追いかけるっていうの僕できないと思います。そうですね、わかります、わかります。そしたらもうこれやってください、一冊
挨拶ね。でも CD の通りね、うん、なんかあれですもんね、CD もあるし、うん、なんかさちょっと見させてもらったらあのパンダの絵とかがあって可愛いですもんね。あのすごいなんかこれめっちゃ宣伝してるみたいに思われるんですけどいやでもね、あの本当にね、あのそういうあの本当に別にトイック受けたいっていうんじゃなく、ただ単にリスニング力伸ばしたい方にも絶対に、うん、あの役に立つように、うん、その聞こえにくい音とかを全部、うん、その100人くらいの生徒さんに全部拾ってもらって、聞こえにくい音だけを入れて、かつ CD をかけてもらえば、私が講義してこれやってこれやってって言っていくので、うん、その通りやっていただいて、うん、何回か繰り返していただければ、うん、もう確実にリスニング力は伸びる。あ、音なんですね。これ結構薄いですもんね。すごい薄いです。僕たちの方はこんなんですけど、まあ、だいぶ、半分ぐらいですかね、半分かそのぐらいの厚みっていうことで、結構取り組むのにもそんなにストレスなく始められそうな気がしますね。だけどその吉田さんに関してはって、あの、うん、そのリスニング力なんですけど、うん、とその皆さんただこう離れたところで CD をかけて、うん、で聞いてその通りこうついていって話すっていうことをされるんですね、うんうん、でもそうじゃなくって、あの一番リスニング力が伸びるのは、リスニング力が伸びるということは結局スピーキング力が伸びるってことなんです。え、逆じゃないですか。喋る、今の話の中で喋るからリスニングできるとかいうことじゃなくて、そのリスニングをするためにシャドーイングが一番効果があるんです、ね、シャドーですか。で、シャドーイングっていうのは、うん、その流れてきた音声とほぼ同時に、うん、話していく、ただ音声を聞いて、ああ、オウム返しってやつか。お会いして、うちのね、うちの、はい、あお母様ですか。いや、お母様はね、すみません、あの僕全然学ばなかったからなんですけど、あのおかげさまで子供ができまして、はい、でちょうど今2歳半なんですよね。でちょうど喋り始め、まあ、だいぶ上手くなってきたんですけど、やっぱり最初の頃何やったかっていうと、まあ、あの僕たちの会話聞くとか、あとあのテレビのね、あの話聞くとかで、そのあとは歌とかアンパンマンとか、なんかそういうのをやっぱ声にこう聞いたことをそのまま返したりとかっていうことをやってんだなと、うん、それは思いましたね。だからそのこういうのを聞いたら、はい、それを同じように口に出して喋ってみるというのが大事なんですか。そうです。でしかもあの本当に最終的には、うん、同じスピードでついていって話す。ああ、でもそれ意味分かってなくてもいいんですか。最初も意味が分からないものただついていってるんですね。でも何回もやっているとそのうち頭の中で意味も分かりながらついていってできるようにする。なるというよりやるだからやっぱり僕もそんな中楽してとか、ああ、分かる。ちょっとこっちもそうなんですよね。結局ね、まあ、あの裏技的、あのこっちの世界でいうと裏技的に一瞬儲かることはねあるんですけど、やっぱり地頭っていうかね、あのつけようと思って、さっきのその韓国語の話も一緒だと思うんですよね。その言語を学ぶなんていうんですかね、あのスキルがあれば、あの、まあ、どんな言語でも同じみたいなね。だからその型をちゃんとその木をてらわずにマスターしていくっていうのが大事なのかなって、うん、だからあのその英語をね、あのやる場合にじゃあ聞いて話すっていう、僕なんかだとやっぱ木をてらっちゃうので、最初から英語だけで理解しよう。日本語とかでほらよくあるじゃないですか、ね、はい、英語の後に日本語だし、そんなのあったらやっぱりあの、ね、子供なんかあの、翻訳してあの覚えてないでしょと、はい、だから俺英語だけでいくよと思っちゃうんですけど、はい、それはどうなんですか。あ、それはあの本当に例えばそのお子さんがあの英語として学ぶっていうのは、うん、まだ頭的にクリティカルエイジっていうのに達していないのでいけるんですが、もう僕まだいけるかもしれない。ダメですか。僕ね、そういうところはなんかね、あのそういう気持ちになっちゃうの、まだまだいけるとかね。やっぱダメなんですか。15、16歳までちょっと。あ、やっぱダメです。吉田さん雰囲気的にいけそうです。いけちゃうかなみたいな。だからそういう
やっぱり論理的に学んで、で、あの本当に論理的に学んでそれを納得して理解してやるっていう方が私は早いと思いますし、今までの生徒さんでも絶対その方が早いと思います。あ、なるほどね。じゃあちゃんと英語と日本語を聞いて、あ、聞いてっていうか、うん、英語と日本語を聞いてそれをその後喋ると、うちょっと違いますね。もうちょっとすごい、じゃあちょっとまとめて言わせてもらっていいですか。と、例えばその何かこういう本を買って、でそれで CD をこう流しますよね、まず。で、それをなんかこういう、あのなんかこう IC レコーダーでも携帯でもいいんですけど、うん、ここにこう入れて、でそれで耳につけて、うん、で後についてさっきも申し上げたように同時に発声できるぐらい何度も何度も言うんですね。最初はテキストを見て言っても構わないです、うんうん、でとそのうちにテキストを話して、ちょっと喋ってみてもらっていいですか。喋るでもいいですか。英語ですか、うん、あ、そういうことですね。喋ります、うん、であ、なんかさっき吉田さんも僕も話して、あ、俺ダメダメ俺ダメテキストで言うと、例えばHow did it go? I thought it was well and properly planned. こんな感じで、こういう音声が流れてくるので、その音声と一緒にの言うんですね。こういうふうに。で、そうすると発音できる音は聞き取れますから、だから次同じような音のつながりが出てくる と全く新しいものでも、まあ、単語さえ知っていれば聞き取れるようになりますし、でそして、これって、まあ、How did it go? とか、I thought it was well and properly planned. 最初はこちらを見てやってるんですけど、でもそのうちこう見ないで、I thought it was well and properly planned. っていうふうに、この音声だけを聞いて、で、やっていって、で、そのうち、I thought it was well and properly planned. と言いながら、と僕はそれが、すごくよく、と正しく、と計画されていると思いました。っていうふうに言いながら、その意味を理解できるところまで行ったら、そしたらそれを続けていくと本当にリスニング力と今度同じようにスピーキング力もついてくる。かっちょいい。かっちょいいって言われて、今ちょっと一瞬引きましたよね。もうすげえと思って、英語ちゃんと喋ってる。サンキューももうなかなかのものですよ。サンキューベリーマッチぐらいな感じの人多いですけど、でかつすごく大切なのは、実はこうやって CD を遠いところで聞くのではなくて、こうやって電話みたいに聞いて、さっきはずっとやってますもんね、シャドーイングするっていうのを大体の人がもうほとんどの人がやってないんですね。ああ、でも、あ、どうぞ。生徒さん 100% やってないんですよ、新しく来られる方。なるほどね。電話だったら恥ずかしくないやん。いや、そうですか。あ、僕も昔そう思い出したら、すっごい昔の話なんですけど、浪人した時に、泊まる家がなかったんですよね。いろいろね、そのちょっと飛び出して変なことしようと思ってたんで、で泊まる家がなかった時に、朝まで電話ボックスで電話かけてるふりしたんですよね。すごいじゃないですか。そう、雨降ってたんで、それって電話かけたら不自然じゃないんですよね。そうか、街中でも普通に電話で喋ってるみたいに喋れば、かっこいいし。かっこいいじゃん。かっこいいし。なんかね、なんだろう、パートナーと喋ってる的な感じがしますね。はい、なるほど。僕だからそのスカイプ英会話なんかでも普通にテキスト見て喋るっていうことしかしてこなかったし、アプリもこうやって見て喋るじゃないですか。だからあんまそういう意識したことなかったですけど。そうか、だからテキスト見ててもいいから、テキスト見ながらこうやって電話かけてるみたいに喋れば不自然でもないし、またいいんですね。はい、かつ これってなんか皆さんあんまり信じてもらえないんですけど、でもコツ、なんかこう骨伝導っていうので、はいはい、で本当に離れて聞くよりもすごく実はクリアにこう伝わっていて、で効果が絶対上がるんですね。
どう考えてもやっぱりね、本を書く人っていうのはこの教え上手で、だから聞いててすごい説得力が、やっぱり今日お話聞いてよかったな。も本当に吉田さんのその進め方が、引き出し方がうまいから、ね、いや僕あの普通に純粋に興味あるからだけだと思うんですけど、その電磁波的なものはどうなんですか。それはちょっと携帯だったらまずいかもしれないけど、 IC レコーダーだったら。あ、そっかそっか、 IC レコーダーだったら。でも IC レコーダーだったら自然ちょっとね、電話かけるみたいな。すごい、いや、こんなこと言ったらね、電話自体がどうなんだって話なんです。すみません、はい、だけど生徒さんとかは別に街中でもマスクかけてやってるんですよね、うん、なるほど。私もマスクかけてやってますよ。どうしてどうして、うん、あ、それもこもこって言いながら歩くと恥ずかしいけど、マスクかけてもこもこっていうのも誰にもわからないので。そうか、だからマスクをかけながら、はい、携帯でお話をするんですね、はい。うわぁ、すげえな、CA 目指す人ってなんか涙ぐましいし、美人だし、どうなってるんだって感じですね。あの、吉田さんは絶対できると思う。いや、僕今なんか頑張れそうな気がしましたね。いや、なんかちょっと、その恥ずかしいとかっていうのが一番多くって。そうなんですね。だってね、今日本人ばっかりなのに世の中、はい、外人と話す機会ないのに一人で英語つぶやいたら頭おかしいんじゃないかって思った。なんか勉強熱心な人なのかなって、うん、ああなるほどね。いや、あのほら、僕なんかは、うん、まあ男だし、いや俺よく学校とかでね、僕はもう発音だけ良かったから、なんだ吉田お前よみたいなさ、ぶってやがってみたいなさ。そう、でも海外行って、あの僕なんかね、仕事柄その移住したね、そのまあ、まあ会員さんだとか、 あとはそのパートナーだとかいっぱいいるんですよ、はい、だけどそう、今のこの年になって、はい、ああ失敗したと。だから発音だけでもちゃんとしとかないと、まあ、相手に伝わんないと言ってる人がすごく多いんですよね。だから日本はその胃の中飼わずなんですけど、日本でいたら不自然なんですけど、海外に一回行ったらもうね、全然あのその日本の笑われてることがね、逆にあっちで笑われてしまうっていうね、そういうことになっちゃうんじゃないかなと思って、僕はその危機感を感じてたんですけど、なんせでも僕日本人なんで、やっぱり日本人から嫌われたくない。そんな時ちょっとあの隠したいっていうあのあれがありまして、だけど面白いですね、意外に。なんか今キョトンとしてますよ。いや普通ですよ僕。いやだからあのなんかそういうね、こううまい言い訳っていうかね、もうちょっと探してたんですよ。うん、だけど今の話聞いてると本当になんかあのスマートにできそうな気がしますね。絶対、うん、あの恥ずかしくないですよ。やり始めるともう楽しいので恥ずかしくないです。はい、いや、僕はだからほらまだあのなんていうんですかね、これから意気込んでるタイプだから、あのなんか始めるときドキドキしちゃうんですよね。だからあの少しでもこうなんていうんですかね、あのこうなあの始めるときにストレスなくっていうか、抵抗なく始めるためにシンプルなやり方で、かつその周りの人から変人って見られないようなそういうやり方を、まあ、あのお話ししてみたいなと思ったんですよ。もうドンピシャでしたね。本当ですか。うん、ってことは、まあ、あのこっから多分ね、先行くとものすごい専門的な話になっちゃうと思うんで、まずじゃあ今日のおさらいとしてまとめるとすると、僕が、まあ、英語の勉強をするときにまずこの本を読めと。ありがとうございます。うん、で CD を聴き、はい、そして、はい、そして、はいはい、この中にはもうあの聞き取りにくいつながりの音だけしか入っていません。うん、ですからあのこの CD の音声を、逆に聞き取りにくい音声なんだ。はい、聞き取りにくい音声の部分だけをピックアップしてるんですね。逆に。ですから この本の中の音が自分で発音できるようになるということが、うん、発音できる音は聞き取れるので、なので、つながりがすごく難しい音が次に流れてきても、そんな音のつながりの難しいのってそんないっぱいあるわけじゃなくて、大体あのこうパターン化されてるんですから。うんうん、だからあのこう新
新しい音が流れてきても、ああのつながりと同じ感じなんだと思って聞き取れるようになるんです、ね、うん、なぜかっていうと発音しているから、うん、発音して練習をしているから、うん、発音できる音は聞き取れるので、うん、聞き取れるということです。で聞き取れると、あの吉田さんのように聞き取れさえすれば、うん、こう会話ってジェスチャーでも通じるじゃないですか、うん、相手のおっしゃることさえ聞き取れれば、うんうんうん、であとそこからスピーキング力をアップするっていうのは、あの例えばその吉田さんが何かあのこの映画が好きとか、あのこの会話が好きとかいうのがあれば、うん、本当にそれをシャドーイングすればいいですね。そしたらそれをこうやって何回も何回もシャドーイングして自分の身につけることによっての出てくるっていうのがあるんですよ。なるほどね。っていうことはじゃあもうまとめると、はい、まあ、話を、まあ、この CD を聞いて、はい、携帯に落として、はい、マスクをかけて、はい、で、自分で声に出して喋ると、はい、これだけだってことですね。そうです、それだけです。他のね、そのなんか英語のね、はい、テキストとかなんかそういうのがあるのも全部そうですけど、ラジオ英会話でも全部そうですけども、はい、とにかくあの聞いて、はい、まあ、ラジオ英会話なんかでも最近アプリでありますよね。あります。ああいうのを落として、で、あのおっさんが喋った後、リピートアフターミーで喋ると。はい、リピートアフターミーというよりは同時に、あ、同時か、同時に、あ、同時に喋るよ。でも1回目じゃ無理だから、だから何回も繰り返して一緒に喋れるようになったら次の、あの、なテープにみたいな、そういう感じになるわけですね。なるほど、分かったぞ。さすがまとめがうまいですね。いやー、そしたら僕も CA になれるかな。ということでですね、今日は中尾さんをお招きして、いや私はね、吉田さんに最初に会った時のことって覚えてらっしゃいます？最初に会ったっていうか、すごい最初のことって覚えてます？話どっからかっていうの全然覚えてない。私ね、すごい感動したことがあるので、ぜひ画面をご覧のテーザーにも本当に聞いてほしいと思うんですけど、私本当に吉田さんが素敵だなって思ったのが、あの一番最初に私吉田さんと隣になんかある勉強会で座って、でその時にとびっくりするような質問したんですね。吉田さんからするとどういう質問かっていうと、あのこの圧縮ホルダーってどうやって作るんですか、その圧縮ジップホルダーってどうやって開けるんですかみたいな、そんなすごい質問しちゃったんですね、はい、で普通吉田さんレベルになるとはぁって感じじゃないですか。もうはぁみたいな、なんではぁってこれ誰、この子誰みたいな風になると思うんですよ。結構そういう顔をしてもあの仕方ないと思うし、結構今までこの IT の質問、私 IT があまりできないので、そういう質問するとみたいな顔されたことも多いんですね、うん、でも吉田さんってあのすごい丁寧に、しかも全くね、もう雰囲気的にそうだよね、そういう質問あるよねっていう感じで、ね、すごく丁寧に教えてくれたんですよ。でそれね、ちょっと IT の、 あの私も知識がついて後で振り返って考えてみると、吉田さん本当すごい人間のできた方だなと思って、すごい素敵な方だなって後でこうじわじわと、こんなしょうもない質問、いやいや、まあまあいいじゃないですか。ね、これ絶対カットしないでください。絶対編集で切らないでください、ね、お願いします。まあわかりました。まあまあ、まあ、なんていうんですかね、あのまあ、すごい応援したいなと、きっとね、これもう皆さんそういう吉田さんをご存知の方がすごい応援したかったと思うんですよ。私もそうでした。まあまあ、なんていうんですかね、その英語とかもそうですけど、最初からみんなプロじゃないじゃないですか。でやっぱりあのそういうね、あの、まあ、できない人があの悪いとかそういうことじゃなくって、やっぱりみんなで一緒にね、こう登っていかないといけないと思うし、僕もそういう人がすぐにね上がってくるようにあのなった方が楽しいじゃないですか。だからその絶対にその なんていうんですかね、あの嫌な顔もできないし、むしろそのやる気がある人
を応援したいなと思うんで、まあ、自分でできることがあったら何でもやってあげようっていう、まあ、それだけの話でなんかすごいなんかなんかちょっとあれですけどびっくりしました。びっくりしました。本当すごい、なんか多分この人を育てるのとかも上手いだろうし、なんかこう説明するのも上手いだろうなと思って。そんなことできないのかとかそういう目線がなかったのか、本当感動しました。そういうことで。そっから大ファンです。ということで、まあしっかりですね、こう英語を勉強してですね、本当にしてくださいますか。ああ、もちろんもちろん。今度は英語でね、こうやって対談取れるようにやりましょう。楽しみにします。鋭意努力させていただきます。楽しみにしてます。はい、よろしくお願いします。じゃあ今日は中尾さんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。どうも。いや、ちょっともうありがとうございます。私なんかちゃんとまとめてもらってさすがですね。すごいわかりやすかった。そう、私全然なんかこうちゃんと言えてない気がしましたけど、ね、なんかやっぱり、はい、その英語喋れるだけの人っていっぱいいるし、まあ僕はビジネスも一緒ですけど、ビジネスできるだけの人っていっぱいいるんですよね。でほら、ネイティブみたいに喋れる人とかがいて、結構僕怒られるんですよ。いつまで言ってんですかっつって英語勉強したい勉強したい、やるやる詐欺かみたいな面白い面白い、やるやる詐欺ってあるんですね。そうそうそう、結構言われるんですけど、うん、だけどやっぱりほらこういうのもそうですけど、最初の一歩どうしていいのか分かんないからずっとつんのめって歩いてるんですよね。だからそれはやる気があるけど、なんか最初の突破口が見つかんないみたいな、まあね、だらこ寝てる子供かもしれないけど、やっぱ子供の育て方一つじゃないですか。だからそういうのがやっぱり今こうやって著者の人と対談自分からしたいって思って話するの、僕中尾さん初めてなんですけど、すごい光栄です。なんでそんな話になっているのか、ね、カメラが映らなかったじゃないですかさっきカメラここなんで、なんかこずっと横行っちゃうから。そうそう、いやでもやっぱ教え上手な人って周りにもいろんな人集まってくるし、で、お医者さんとか本当そう思いますよ。いやだからすげえなんか今話聞いてて腑に落ちましたよね本当ですか。きっともうそういうのやってらっしゃると思うんですけど、いや語学教材も聞いてらっしゃる。いや僕なんかは、まあ、今回本を出して初めて分かったんですけど、やっぱ工程いっぱいあるじゃないですか。でその爪の作業もあるし、まあ一番最初やっぱコンセプトですよね。まあ、そのどういうコンセプトで何を書くかっていうところがやっぱ一番時間かかって、そこからのその編集作業だとかいろんな人関わってだとかっていうのが入ってきた時に、やっぱりその読んでくれる人についていろいろ考えるんですよね。それで頭を整理したっていうことがやっぱり今喋ってるそのシンプルなね、何個とかに凝縮されてくるんだなと思って、すごいね、楽しかったですよ。吉田さんの方もそうですよ、ね、一作目だからすごいエネルギーかけたでしょ、どう考えて。うん、まあ、僕の場合でも強調で一番その成果出していらっしゃる武藤さんっていう方がいらっしゃるので、まあ一人力ではなかったんで、それがまだなんていうか幸いでしたけどね。逆にこれをもう一人で最初から最後まで書いて出すってなったら、まあ、こういうねそのノウハウ本なので出せなかったんじゃないかなと思いますよね。だけど、うん、この通りにすればその売り上げっていうかこうある程度まではちょっと副業しようかなっていうぐらいの人とかはもう十分稼げるっていうふうに作ってらっしゃる。もちろん鉄板ですからね。だからこれも一緒じゃないですか、うん、まあ、トイックのことについて書いてるけど、はい、結局は語学、英語、すべてのスキル、それからましてや横展開していったら韓国語でも、ね、ロシア語でもその学ぶっていうそのパターンは一緒じゃないですか、はい、でそういうその、もっとね芯の部分っていうか、そこを逆にまあ、本なんで売れないといけないんで、タイトルとかね、うん、そういうところでこうバーンと分かりやすいところ出してるのがありますけど、
むしろ僕たちのね、その著者サイドから見てみたら、そこにある本当は書きたかったことを組んでほしいなって思いますよね、はい、うん、だからさっき言ってましたね、なんだっけあの、トイックの本って書いてあるけど、実はその聞いただけじゃ喋れないってことを言いたかったんだみたいなね、そういうことって本に書かないから、そういうのがあの伝われば、あの、まあ、これからグローバル化していく時代なわけだし、まあ、こういうそのね、なんていうんですかね、あの組み合わせで多分日本人みんなこう海外に出て活躍、ね、していく時代になるんじゃないかなって、はい、ね、思います。吉田さんのお母さんすごいですね。今も JAL ってめちゃめちゃ難関なんですけど。あ、そうなんですか。今の JAL と ANA はすごい難関なんですね、そこだけは、でもその吉田さんのお母様の年代のところでも全然別格じゃないですか。お母様26、65歳ですからね、別格ですよね。もうはっきり言うと、もう全て揃ってないと絶対なれない。大変だったっつってましたよ。だからとっても楽しかったとおっしゃってますね。その当時でも1週間ヨーロッパとかステアあったって聞きますもん。あ、そうそうそう。でなんかアシスタントパーサーっていうとこまで行って、でなんかあのパーサーになる前に僕産んだんで辞めたみたいな話してましたけど、だからあのもうその時代の写真とかはなんかいっぱい、なんか本当ですか、私世界中の話聞きたいぐらいなんですけど、すげえなんかお城のなんかこの写真とか、私が対談したいですけど、いやそんで僕生まれた時は普通のおかんになっちゃってたからお母さんが困るじゃないですか。いやだからお母さんとして日本一じゃないですか。いやいやだからずっとおかんそっちそっちって言ってさっておかんじゃねえかっつってなんかそういう反抗期だったんだけど、今思ったらやっぱりすごかったし、すごいですね、今とレベルが違う。いやしかもむしろあの親父がね、あのそのおかんを認めたっていうのもすげえなってお父さんは何やって、お父さんはあの航空会社でも何でもなくって、あの本当普通にあのだから航空関係 の設計でねちょっと立ち入ってたことがあったみたいですね。その今うちの親父はあの機械設計業なんで、はい、設計とかそういうのをやってて、でそういうあの機械を なんかするので、はい、あの行ったら、まあ、おかんと知り合って、はい、そこからもうラブアタックを、すごい、うん、で おかんもね、なんかそうすごいプラトニックラブなんですよ、ね、おかんもお父しか知らないし、うん、っていう、だから私もあのなんかパイロットとかと付き合ってくるもっと遊んでくれよって今でも言ってるんですけど、でもこんな立派な息子さんが、すごいじゃないですか、やっぱし僕もね、だから小さい頃は本当あのわんぱくだったんで、もう今でもね、すごい迷惑ばっかりかけてますけどね。そういうことないじゃないですか、まあ、もう今はこれからでしょうね。だからこれからちょっとそのあのおかんとか親父に迷惑かけた分まあ少しはあの、あおかんすごいねってそのしわですって中尾さんっていう人とお話ししたらね、やっぱりすごいって言ったよって。すごい、もう神ですよ、その時私がこういろいろ聞いてブログに全部書きたいですよ本当に、本当に差し支えないやろですけど、インタビューしに行って。いや、いいですよ。なんかね、三重県の片田舎、すっごい土田舎が実家なんですよ。そこにいらっしゃいます、うん、おかんがね、今いや、今はあの福井にいらっしゃるんですけど、なんだろう、その、もう本当にラジオしかなくって、で、その、そういう学校とかも何もなかったんですよね。で、もうあの川のせせらぎしかないっていう、そういう状況だったから、それでなんかあのスチュワーデスになるとみんなアホかって言われたんだけど、なんかそのラジオ英会話で英語勉強して、でなんかこういろいろやってたらこううまくいったみたいな。倍率がすごい高かって、で何の試験するか僕は未だに知らないんですけど、なんかいろいろその当時ってもう体力テストとかもあるはずですよ。なんか、あ、なんか踏み台昇降とか、もう握力とか、あとなんかこうどれだけ体曲がるかとか、今全然ないんですけど、もう体力テストもあるし英語テストもあるし、今のあと身長も今でもあるんですか。身長は今は
なんか名目上なくなってます。あ、そうなんだ。なんかナイキではちょっとやっぱり一応ねこれがあるからでしょ。なんかあのうちのおかんの当時も160センチないとダメだとかね。それで あと何だろう、なんか身のこなしみたいなの。そうです、その当時は。今はあんまりそういうのはないんですか。いや、A メイト JAL はそのなんか別にそういうテスト自体はないですけど、こう見た時にやっぱりエレガントじゃないとダメっていうのがあります。あ、それね、そうだからあるんですよ、昔は。そうテーブルなんとかをよくおかんに注意されて、箸の持ち方とかあとフォークがなんか昔は、はい、フォークこうあって、ナイフがあって、ここにご飯を乗せないとダメだったけど、はい、今はこっちでもいいのよみたいな、こっちもええわっていうっていう、でもなんかそういうところまでなんかテーブルマナーですよね、はい、とかっていうのは教えてもらったから、やっぱそういうのはなんか良かったなと思って、そのおかんがスッチーさんで良かったなって思いましたね。今になって思うと。すごいですよ、めっちゃそんなのも本当に昔は選ばれし者しかできなかったすごい時ですよ。いやでも中尾さんも知り合いなんで、私は本当にもうなんかラッキーだけど、あとなんかこうもうやる気だけ、私ちっこいし。あ、でもそうですよね、チビなんです。あ、でも結構希望の星なんじゃないですか。じゃあそうだから、はい、生徒さんがいいのは、私は見て、この人でもなれるの。あ、よく初めて会ったら私をスタッフさんと間違えて、先生どこですかみたいなことを言われるんですよ、ね、なるほどね。この人できるんだったらいけるだろうって思ってもらえるのが、すごい自分にとって今は強みです。いやもうでも身長低くてもいいっていうのは本当にあれですよね、みんな高くないといけないと思ってると思うから。でも NA とか JAL だと多分私は無理なんじゃないかな。そうなんですか、はい、でもあれですよ、やっぱり男から見たらね、CA の人なんかもうきらびやかに光ってても、いや吉田さんなんかの方が独身女性かも見たら、もし独身だったらすごいすごいよく言いますわいやでもいい対談でしたね。いや本当にそれはもうなんか吉田さんがよくしてくださって、いやーよかったよかった、ありがとうございます。これ編集してもう大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。こんなに素敵に、もしよろしかったら本当にこれで、ありがとうございます。今度はじゃあ英語の対談を本当に実現させてくださいね。もうちょっと嘘言いましたね頑張ります。私のこの本にサインしてくれたら嬉しいな。このサイン、俺サインなんてさ、会社のサインしかないよ。会社のサイン、え、会社のサインって本物のサインですよ。本物のサイン、あ、なんかおっしゃってた、なんかメルカマに書いてらっしゃったやつですか。なんかもうちょっと違うとダメみたいな。そうそうそう、あれなんですよ、銀行のほら、ちゃんとした銀行のプライベートバンクみたいな、ああいうところのサインしかないんですよ。それで、それでとか言って、まあそれ、それね、真似したりしませんから、うん、本当は多分本当そういうのサインにしちゃいって書いちゃいけないと思うんだけどいいんですか、うん、はい、あ、特別に私それしかしないじゃあこれにもサイン書いてください。いや、そうなんですよ、ちょっと恥ずかしいのでよかったよかった、本当にありがとうございました。